ブンブンハロー YouTube。 どうも、銀です。さあ、今回なんと今まで一番高かった腕時計を買いました。はい、びっくりしすぎて顔が一新してしまいました。そしてですね、なんと今回のこのお値段、まあ僕にとっての1億5000万は庶民の皆さんにとっての1500円なんですけどね。で、なんと今回この腕時計スターズ、だって1億5000万なんて動画1、2本ペペッと撮って投稿したらすぐ稼げちゃうからね。それじゃあ、この動画が良かったと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。バーイ。ママー、はい、なんかお前、YouTube チャンネル、課金に乗っ取られてんだけど。課金さんだろうが。そんな、さんつけてる場合じゃねえよ、お前。乗っ取られてんだぞ。え、なに、私たちのチャンネルが。そう。なんか勝手に動画アップされてたの。そんなわけないよ。マジだって、これ見てみ、これ。わあ、ほんとだ。なんだこいつ、サムネの顔腹立つわねえ、この野郎。メガネかち割ったわよ。もう勝手にそんなことして。なあ、あいつ YouTube からチンぶりやがって、調子こいてんじゃねえぞ。ほんとよ、まったく。あー、もう、なにそれ、この1本しか上がってないの、動画は。この1本、ちょっと、え、ちょっと待って、はい、なんか違う動画も上がってる、これ。え、なにこれ、これ。あー、なめやがって、再生したるわ。なんだこのガキども、すっげえ下品じゃねえかよ。親の顔が見てみてえな、こいつら。ほんとよ。しかもこれ多分画質的に20年以上前の映像をこれアップしてるわね、今ね。あ、そうだな。だからこいつらは今、まあ、20後半だと思うのよね。こんなことちっちゃい頃してるってやつは、まあ、どうせ今社会の底辺よ。まあ、ビみてえな人生送ってんだろうな。間違いないわ。今頃どんな面して生活してるか見てやりたいもんね。バーカ、おい見てるかお前ら、バーカ。なんかまだ新しいのが上がってんじゃねえか。ちょっと見てみましょう。えい、眠いって。うん、普通に眠い。もう4度寝ぐらいしたのにまだ眠い。もうこれ厳しいって。もう仕事も無断欠勤するって。うん、普通に。仕事してる場合じゃないって。食いたいもん食うって。マック、ウーバーイーツするしかないっしょ。うん、普通にね。人生一回しかないんだから。食いたいもん食えって。寝たい時寝ろって。うん。自分に厳しくしてどうすんの？誰か見てんの、それ。ゆるく生きろよ。撮るなって。切れってカメラ。寝るって。眠いって。撮るなって。厳しいって。ベッド古いって。いや、厳しいって。この男、こんな生活してたら、もうダメだって。どうした急に。いや、このぐうたらな生活してたら、もう一個上の男になれないって。レベルアップできないって。うん、これさすがに厳しいって。うん、こんな生活してて、モテませんって、それは当たり前だって。うん、男として、
もう一個上行きたいんだったら、もっと体鍛えなきゃ。スポーツ経験ないとか、マジやばいって。厳しいって。あうるさいって。いや、うるさいってじゃなくて、うるさいって。ママ、ちょっと、俺、新しい動画上がってるぞ。わわわわわわ。いや、わわじゃなくて、お前、モテやめろやめろ。どうしたんだこれ。あっ、これ、新しいの上がってる。あ、ほんとだ。見てみようぜ。悲しい歌。え、何この動画。いや、なんかこの変なクオリティをマナル隊のチャンネルに乗っ取ってあげるのはちょ、え、マジでやめてほしい。チャンネルの質が落ちそうだよ、うん、え、なんでこんな動画撮ろうと思ったの。え、何あの、なんかうわぁチラチラ。え、何恥ずかしい。あれ厳しい厳しい。え、何あれいけると思ったのかな。どうなんだろう。え、怖っ。そんなんじゃ伸びるわけないじゃん。その時は面白いと思ったんじゃないのこいつらも。え、めっちゃ大変じゃんそれ。あまた新しいのが上がってるじゃねえかよ。本当だ。ちょっと言ってみて。うん、あ、ウケツさんもうカメラ回ってます。あ、ウケツです。あ、じゃあウケツです。今日は視聴者さんからいただいた変な家をご紹介したいと思います。こちらの物件、皆さんは異変に気づきますか？私にはわからないので、知人のゴンザレスちゃんに電話してみたいと思います。もしもし、ゴンザレスちゃんですか？ゴース。あの、ゴースじゃわかんないですけど、あの、こちらの物件、今メールでお送りしたんですけど、この物件の何かおかしな点はありますでしょうか？ゴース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 。あの、ゴースじゃわかんないですけど、ありますか？ゴース。どこですか？ゴース。あの、ちゃんと説明してもらってもいいですかね？ゴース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 。ちょっと何言ってるかわかんなかったので、あ！ここのトイレが、なんか、リビングの大きさに対して、ここのトイレ大きい気がするなぁ。うん、ちょっと実際に見に行ってみよう。例のトイレに到着しました。ここ、わかりますか？化粧室っていう字が、かき消されてます。何か事件の匂いがします。ドアノブもありません。多分入れたくない理由があったんでしょう。ちょっと噛みました。それじゃあ入ってみます。行ってみます。
あ、てかこれ私たちの家じゃないの？なんでこいつ勝手に上がり込んでんのよ。しかもさ、最後幽霊みたいなの映ってなかった？お前バカだろお前、そんなの動画上の演出に決まってんだろ。いや違う違う、絶対幽霊だって。いないいない、私は幽霊無理。なんで私の家に幽霊がいるの？考えられない。引っ越しましょう。YouTuber なんてみんなやらせしかしねえんだからよ。そんなお前くっきり映ってるわけねえだろ。確かにそうなんだ。いやでもそれ怖いよ。それしていいからお前、そんなことどうでもいいからよ、お前ハッキングされたチャンネルなんとかしとけよ。うん、分かった分かった。うん、じゃあな。うん、分かった。うわあ、出た。無理無理無理、ちょ、私世界で一番無理だろ。ちょっと早く出てって。なんでこんなとこに雲がいんのよ。無理。いや雲かーい、触れるんかーい、幽霊じゃないかーい。楽しい歌、悲しい歌、いろいろあるけど、それじゃあこの動画が良かったと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。バーン。一周回って売れそうだけどね。まあまあこんなもんじゃない。知らないからね、台本。俺も知らない。いや台本書いたのタッカーだからな。パワハラ、逆らえねえからな。パワハラだよこれ。知らないから俺。謝っといたら、ね、謝っといたら一応動画で謝ったらもうでも罪認めない。いやそうだね、別に悪いことしてないから俺。謝ったら負けにろ。だって似てる人だから。本当だ。確かにね。そう、別にまあちょっと無理があるから。ポカベ、何 HBC 赤レンガプレミアムフェスにマナル隊が出演。無料で誰でも見れる野外ライブ、キッズ等も販売予定。4月15日2時45分頃だって。祝日じゃん。あ、ダメダメ、私その日脱毛の予定あるから無理だわ。あ、俺もてか美容室入ってるわその日。うん、ダメ、出て。もう出演決まってるから。いやだってもう予定入っちゃってるから無理だわ。俺もだってもう絶対開けれない。絶対出て。いや私たち出演するんだから、あんたたちもちょっと見に来なさいよ。てめえら来ねえと承知しねえからな。いや、なんだよ、誰も来んなよ。